ます、佐藤秀明先生でございます。佐藤先生は、昭和51年に東北薬科大学をご卒業されまして、その後、修士課程を修了され、東京医科歯科大学の研修および東北大学での病院の研修を、されましてですね、それから、東北大学病院の附属薬剤部の方で、お仕事をされてこられました。平成4年にはですね、副薬剤部長になられまして、その後、平成10年から石巻市立病院診療部門の薬剤科部長として、勤務されております。現職といたしましては石巻市立病院の、薬剤部長ということもありますが、あとは日本病院薬剤師会の副会長、宮城県病院薬剤師会会長として、お忙しい日々を過ごされております。それでは佐藤先生、よろしくお願いいたします。ただいまご紹介いただきました石巻市立病院佐藤です。あとまたご分な紹介いただきましてありがとうございました。で、私ですね、今回与えられたテーマというとですね、被災した地域拠点病院における薬剤師の役割ということでですね、石巻市というか石巻市立病院がですね、今回はですね、まだ立ち直ってないんですけども、本当にですね、被災した状態です。で、その後ですね、病院からですね、久々にですね、戻ってですね、写真窓から見たらですね、この風景が出てたんです。で、この風景とはですね、石巻の基幹産業であるですね、日本製紙石巻工場ですね。で、これの煙突からですね、煙が出てたんです。ものすごく本当に嬉しかったんです。で、この煙というのはですね、瓦礫のですね、焼却、それに伴う発電ですね、本当にですね、機関としてですね、本当にですね、この煙がですね、本当にこれでやっと石巻もですね、復興が始まるなというふうな実感した時代になります。で、初めにですね、じゃあ実際宮城県のですね、医療機関被害状況はどうだったかというと、基本的に先ほどですね、高根さんも話があったようにですね、大体 12% の医療機関がですね、半壊以上にですね、被災を受けたということです。では、特にですね、今回津波を見ていくとですね、郡静川病院ですね、あと石巻市立病院、石巻市立岡津病院、特にこの2つに関してはですね、一応病院全体が全壊滅的であったということです。で、あと女川町立病院はですね、高台ですね、あと鹿病院も高台になったんで、基本的に女川は1回だけ被災し、鹿病院は全く被害を受けなかった。基本的に先ほど言ったようにですね、石巻市立病院がですね、たまたまですね、内陸の方にですね、病院を移転していたんでですね、拠点病院として今回非常にですね、役割を果たしていただいたという次第であります。で、その比較をしたんですけども、基本的にですね、前回だとはなかなかですね、再開というものがですね、滞っているというのが現実でした。で、ここまでですね、全体的なお話をしたんですけども、これからですね、石巻市立病院としてですね、その薬剤師の一人としてどういうふうなですね、これから役割を果たしたのかということについてですね、お話を進めていきたいなというふうに思っております。で、当病院はですね、消化器、循環器をですね、中心としたですね、急性期医療になるですね、中級病院としてですね、平成9年にですね、新しくできた病院です。で、そういう中でですね、今回のですね、3月11日のですね、津波を受けですね、基本的にですね、この1階部分ですね、置いてあったですね、CT とか MRI、あとは内視鏡とのですね、光学機器がですね、壊滅したということです。で、さらにですね、これはもうかなり経ってからの写真なんですけども、この当時はですね、周りが全部で水没して、ライフラインがですね、全て遮断しですね、あとはもう道路も寸断されてですね、非常に孤立した状態をなっているということでございます。で、そういう中でですね、病院長はですね、このままですね、最後全部入院患者さんとですね、被災した方々をですね、搬送した後に、この病院でもですね、継続的なですね、急性期医療の対応というのはですね、難しいだろうということでですね、災害救援病院、石巻赤十字病院とかですね、その他避難所等のですね、医療支援ということにですね、中心を置いたということでございます。で、実際問題ですね、じゃあ、それに伴ってですね、薬剤師のですね、役割も一変しました。で、じゃあ実際問題ですね、どういうふうにですね、薬剤師が今まで関わってきた
まとんで最初はですね3月11日にまとまったんですね、特にですね孤立した状態なので、当然ですね入院患者の診療治療および避難してきた方々の介護というものをですね、先ほど言った DMAT 自衛隊によるですね多施設での搬送される15日までですね、関わったということです。でその次にですね16日にですね災害拠点病院およびですね薬剤施設の、基本的には医療支援に携わっている。そして、いろんなですね患者さんの方からですね私立病院のですね医療相談コーナーを設置してくれということで17日に石巻市庁舎にですね設置させていただきました。でそれを20日間ぐらいやってる中でですねやはりその石巻市立病院にかかってた患者さんのですね対応ということはですねどうするかということでですね4月7日にですね石巻市立病院のですね仮診療所を立ち上げて現在に至っているということです。でそういう中でですね仮診療所というのは現在は仮診療所とですねあと24時間医療の供給ということでですね夜間休館センターを立ち上げてですね今その対応に薬剤師が関わっておるという状況でございます。で実際問題ですねこれがですね3月11日から3日間ですね孤立面の状態になった時の病院の3階からですねバルコニーからですね撮った撮影です。周りはですね全部水に覆われてですね火災が発生し非常にですね恐怖を感じたということです。でそういう中でですね基本的にはですねじゃあ実際問題ですね入院患者さんのですね150人とですね隣のですね高齢施設からですね避難してきた方々のですね介護とですねあるいはその治療というのをですねもう職員がですね本当にですねもう誠心誠意取り組んだというふうに取り組みました。でその結果ですね一人のですね死亡者災害によるですね死亡者を出すこともなくですね DMAT とですねあるいはその自衛隊の気によってですね全て他の施設に搬送されて基本的には医療人としてのですね職務を果たしたなというふうに思っております。で我々もですね、こういうふうにですね助けてくれという SOS というものをですね窓にですね貼ってですね助けを求めたんですけども3日間ですか全く音信不通だったということです。そういう中でですね病院薬剤師はですねじゃあ実際問題ですねどういうその3日間役割を果たしたのかということでございます。で基本的にはですね、今これからですね薬剤師のですね役割の中心的なものとしてですねやはりチームの一員として薬剤師がどういう役割を担ってくるのかあるいはどういう責任を果たしていくのかということをですね今回実際やってることというのはですねやったことですが対してですねこれが本当にですねチーム医療のですね一つのモデルとしてですねなるんじゃないかなというふうに今感じているところでございます。で一つはですね当然ですね患者の安全確保にもあれしたとあとは薬の運び出しですね確保ですね供給の確保ですねあと3番目はですね当然飲料水の確保とかこれにあと入院患者のですね避難者のですねリフト作成とかですね補助ですねあと6番目としては入院患者やですね避難者等へのですねシーツ毛布の配布ですねあと夜間のですね病室の巡回動向とかですねあと指示伝達ですね患者状態を一斉に報告しドクターからですねこういう処方箋こういうお薬を処方してくれとか処方ですねという指示を受けたとかですねあと予約会にですね注射のところで払い出しもらうとあと廃墟のですねお手伝いとかお物処理という病院外のですね搬送時の調剤とかですねあるいは医師がですね最終的には避難所巡回ですね全部閉めてですね避難所巡回する時の使用するですね救急薬の準備等というものをですね3日半ですかに薬剤師が行った業務をちょっと一番挙げさせていただきました。でその次にですねじゃあ実際問題ですねその後ですね病院を出てですね石巻市庁舎のですね3階にですねそれ2階にですね相談コーナーを設置しました。実際問題ですねその相談コーナーでどういうふうなですね役割を担ったかというとですね基本的に患者さんのお薬相談とですね処方支援ですねあとお薬手帳確認とかこういうその業務をやりました。じゃあなぜこれをやったかというとですねで実際問題ですね患者さんですね、17日から6日までのですね患者さんからですね来た問い合わせあるいは相談ですね大体600件ぐらいでそ
そのうち、だんだんですね石巻のね2階でやってるよというですね、噂が伝わっていってですね、件数がどんどんだんだん日とともにですね増えていったということです。でですねすごく感じたことはですね2つしかないんです。患者さんがですね相談することという一つはですねお薬を欲しいという感じですね、処方箋です。でもう一つはですね紹介状を出してくれとですね、要するにもう石垣市立病院としては血液医療というものですね継続的な治療をですね提供できないのでですね、その医療を提供できる施設への紹介料というのはですね、その他ということですね、これでほとんどですね 50% を占めました。ただもう一つはですねやはり化学療法とかですね、あとインターバル療法、あるいはクローン病ですね、そういう慢性疾患というかですね、慢性疾患というかとこありますので、そういうですね継続的な治療のですね中断に対するですねものすごい不安を患者さんは抱いたということですね。それをですね非常にですね対応していくというのにですね、本当に患者さんですね納得できるまでの説明というのに非常に時間を要したという病気がございます。それはほとんど病的には少ないんですけれども、基本的には化学療法に関してはですねもう仙台の病院をですね紹介する以外はなかったというのが現実であります。で実際問題ですね、じゃあその処方支援ということでですね薬剤師としてですねどういうことをしたのかということをですねちょっとまとめてみたのが面白いです。基本的に患者さんがですねそう来た時にですね、患者さんのですね処方データの収集不要確認というのをこちらですね。でそれはどういうことかとですね、こういうですね診療カード、ID カードを持っていればいいとですね、持っていればイエスでですね処方データからですね処方提案ができるということです。でその時にですねもうカードも全部ですねもうつなぎに流されてしまったら何もないという。だからその時にですね患者さん、もういいのですね外来患者さんかどうかということの本人からの確認です。で名前と生年月日、電話番号等からですね検索していってですね、基本的にですね石巻市立病院の処方データというものからですね処方を慢性疾患等の処方を出していくというですね。でその次にですね、そうでないですねフリーの患者さんについてはですね基本的にはお薬手帳をですね持参していただける患者はですね直接そのお薬手帳をですね同談しながらですね書き写してしまうというですね、そして処方提案をしていくと、お薬手帳も流されてしまったという持参薬もあるかないかですね、実際があればですねそれを全部ですね同定して調べてですね処方を起こすということをやるというですね最後の処方。もう何もないという時はですねもう患者さんからですね赤い小さな玉だとかですね、そういうことでじゃあ病気は何でかかってたんですかとかですね、そういうふうなですね地道な聞き取りを患者さんとしてですねその中から処方というものをですね引き出していくという取り組みをしたと。で最終的に、一応処方提案ということでですねドクターの方にですね挙げさせていただいたということです。でそれについてこの処方箋のですね医師は確定するとですね、で確実にですねその処方箋の患者さんですね診察またはですねやって確定するとですね。でその時にですねこの確定処方箋を院内にするか院内にするかどうするかという問題が出てくるわけですね。で実際問題ですねまず在庫薬がですねその石巻の新旧調査にあるのかどうかということですね。でその次はですねその患者さんがですね移動手段があるのかないのかということですね。あるいはその患者さんがですね介護の必要性があるのかないのかですね、あるいは近所にですね薬局があるのかないのかと。でこれでイエスノーで全部言って基本的には近所にあればですね院外ということでですね基本的には原則ですね院外処方ということでですね今回は進めさせていただきました。ご院はで全部ですねイエスノーだったら3回のですね診療所においてですね調剤というものをですねさせて調剤し患者さんにですねお薬を渡したといういきさつでございます。でその時にですねじゃあ実際問題ですねその前にですねやはりその薬剤師として処方を提案する上においてですねやはりドクターとのですね話し合いというのは絶対必要であるということですね。でそういう中でですね、どういう話をしてこういう事項としてですね、させてもらったかとですね患者さんの薬物療法のですね経過等を確認した上でこれまでの処方内容と同一の処方を提案するところを原則する。だからですねやはりその患者さんのですね処方データベースからですね直接見てくれるというのは非常にありがたいということですね。
で2番目と追加点についてはですね、1月診察し処方することにしてくださいと。ただし町内